浅草って新しくなってる。ずっと変わらない観光地だと思ってた。これ行った、これ行った。浅草はワクワクする遊びが生まれ続ける街でした。ファインドマイ東京、東京メトロ、自慢しちゃお。あるじゃないですか、今日のルートでも。でも待ち時間ちょっと歩いても気になるところいっぱいありました。実は中学校の時にホームステイ行った時に、ホームステイ先の方が私の日本にも来てくれた時に浅草と渋谷に案内して、でも浅草こういうところがあるのって知らなかったので、雷門のところとかそういうところぐらいでしかなかったので、なんかもっともっと知っとけば案内できたなと思って、なんか知れてよかったなと思いますね。まだまだ知りたいだって丸2年間もう参加させていただいて、すごく勉強になりましたし、発見も多くて、もっと東京の街を好きになったので、まだまだ知らないことってたくさんあるんだなって。あとやっぱりもう周りの人からの今日も会ってきたよっていう率がものすごく高いメトロでいつも会うよって、いつもあれ見てなんか頑張ってるなと思ってるとか、美味しそうと思いながらお腹すいたなと思ったりとかしてるっていうのを言ってて、なんかいつもは電車の中で携帯見てるのに、その映像が流れるとちゃんと顔を上げられて駅通ったりとかするときに顔を上げたっていう友達がいて、なんかそれはちょっと嬉しかったですね。撮影として記憶に残ってるのは、中野っていう街は私すごくよく行ってたんですよ。なんですけど、確かにブロードウェイの中まで行ったことなかったなとか、茅場町のお寿司とか、あれは天抜き、あれも茅場町ですよね。その言い方知りませんでした。そんな通な言い方あるんだとか。あ、でも最初のやっぱ門前仲町はすごい印象深かったかな。 あと麻布十番たい焼き、あの後も買いに行きました。うん、楽しかった。日比谷もだから全部面白かったです。なんか行ったことないところがすごくいっぱいあって、全部が新鮮な気持ちで、すごく近いところなのに新しい発見がいっぱいあって面白かったですね。ちなみに天抜きは、うん、チャレンジ、うんうん、すごい再生数が今まで一番。へえ、やっぱ知らないんですよ皆さん。天抜きって何みたいな。まずそば抜きって、そばを食べるのにそば抜きってみたいなことから、なるほどねみたいな。炭水化物じゃなくて最初にこうつまみ的な感じで食べるの通だなって。あれは確かに友達もすごいなんかあれなんか真似したいって言ってましたね。あとあれも美味しかった、貝のやつ、串のハマグリ、ハマグリ、ハマグリのあそこ串になってるやつ、あれ友達がわざわざ買ってきてくれました。同じとこ行って同じの買ってきたよって言って差し入れてくれましたね。聞いてみよう、その町で暮らしている人に、その町に一緒に行った人に、この町のどこが好きって伝えよう。あなたがその町のどこを好きになったのかを。その好きは人によって違うけれど、その分思いがこもっている。ぐいぐい心が引き寄せられて、実際に自分の目で自分の足で確かめてみたくなる。東京のいろんな街にって思ったんです。街には人だけじゃなくてみんなの好きが集まってる。その一つ一つにもっと触れられたら、その一つ一つをもっと分かち合えたら、その街はもっと輝く、もっとみんなが好きになれる。
そう思うんです。メトロでつながる一人一人の東京。 Find My Tokyo、 東京メトロ。